伯備線の貨物列車3085列車取っていきます。梅雨前線と台風7号、8号の影響で前日は大雨となっておりました。そのせいで3082列車運転休止してしまっています。銀河が走っているので、伯備線黒坂根羽にあります本郷の方にやってきました。練習をしていくとどんどん晴れていって227系すごく明るく撮れました。続いてウエストエクスプレス銀河、いよいよ本番ですけど、直前でね曇り始めちゃってちょっと、雲行き悪いですけども、117系が走っていく姿をご覧ください。